皆さん、こんにちは。タシテレ。チベティスへようこそ。私はチベットテレビのバズムです。チベットやダライラマ王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ王がご長寿の約束。ダライラマ王がナンシー・ペロシ NDI 民主主義賞受賞を祝福。ダライラマ王が世界教師賞受賞者を祝福。中国がチベット人女性を拘束して嫌がらせ。先月首相がカナダの野党外務大臣と面会。中央チベット政権がマデオ・マカチ欧州安全保障協力企業新局長の就任を祝福。US ミッションがチベットの宗教の自由について特区を主催。スイス議会チベット支援グループが今後の計画を検討する会議を開催。日本の人権デーの平和の行進にチベット人が参加。茶師文族代表がウェビナーで謝意を表明。チベット人がダライラマ王ノーベル平和賞受賞31周年を祝賀。今週の木曜日、ダライラマ王はソンガバ大師入滅601周年を記念する法話会の中で、ご自が長くこのようにとどまられると言及され、聴衆を安心させました。就是这里就是说，军事局，但还是陆军，台个等于是多，我的同样的人家，漂亮的，媒体的，我们也被一级的台湾修是写的，的，第一的这个，他看到拍拍这个，他拉萨是不是老多的，这个台面是面的这个，他俺吃的是怎呢？他看到第一的。当然也什么等等，我的吃人不带过还穷说什么这个，拍家些没忙给这个落下啥，落带啥，因此是拍个商业个担保，那拍个日凶，的，搞到俺民给团的这个偏给了的，搞到俺们讲说家下来着的话，拍个的吃的日凶是了对，是团长是样嘛的，但俺说对家下来，但这个团呢，但怎么你记了呀？这个十届、三届个代表10届个内部这都是考虑啊，这个俺看了看上相对主要的，就是我的是拿到了呀，俺没是其实我到人物老家长给的这个，那就这样的给这边的是呢，讲加上叫做也不够多的，我的给这这个是多，开玩笑不是一下。공기 패실 내 롱데 레스네 가도 계제 안에 샤는 게 되게 숨겨라 다 디치도 나 패시 로자도 주숨 쳐야지 어디도 롱데도 저선 아래 심슈를 깨셔 어다 아니 별자시 매만 뒤에되기 쉬우지가 이시제 진행제 세상에 ninja 다 벽을 산재가 담바 벽을 리숑 지 윤도 내야래야 내 체질 윤을 내야지 다 저 시우스도 사진데 인도에 딱 보면 말하면 되게 괜찮은 지 말하면 되게요 아니 말도 삼을로 지금 후다보다 제시 두스를 내년에 후다보다 지금 チベットの精神的指導者であるダライラマ王は、米国下院ナンシー・ペロシ議長が米国民主主義研究所の民主主義賞を受賞したことを祝福されました。この受賞はペロシ議長が女性の政治指導者としての画期的なリーダーシップと世界中の民主主義と人権の健康な擁護に対する功績を認められたものです。受賞式は
12月8日に行われました。ダライラマ王はペロシの真実に対する確固たる姿勢とチベット問題に対する勇気ある支援に深い敬意を表されました。I really admire your determination, your courage to show your support about Tibetan, how to say, the struggle. You visited Tibet and also come here. So I really appreciate. See, you not only sort of sympathy, friendly feeling, but you have such courage, you see, to stand firm on truth. So I very much want to express today Nancy Pelosi for being conferred the National Democratic Institute's Democracy Award. ダライラマ王は今年のゴバルティーチャー賞を受賞したインドのマハルシュトラ州の小学校教員ラジシン・ディセルさんに祝福のメッセージを送られました。メッセージの中でダライラマ王はディセルさんの功績は慈悲の心を実践した模範であるとその功績を称賛ました。報告によるとチベット人女性のツリンソーさんは2020年11月12日に青年市の自宅で地元の中国人将校に交流され、WeChat での違法な書き込みがあったとして近く交流センターに連行されました。その後、ソーさんは10日間の行政拘禁を受け、1000元の罰金を課されました。ソーさんはその他の挑発的な行為を引き起こした罪で起訴されましたが、WeChat での統合で安定性に関連する問題を正確に構成するものについては説明されていませんでした。2017年、ツリンソーさんは教授チベット自治州の法律に従ってパスポートを申請する地元のチベット人の権利を収集した後、教授チベット族自治区の共安局の尋問室に交流されました。彼女は教授公安局入国管理局のジャンガという将校にオーダーされ、重傷を負いました。ロブソン宣言首相は先週の土曜日、新しい党首のエリン・オートル氏率いるカナダ法州道官房らとの初めての面会を行いました。宣言首相はまた、影の外務大臣マイケル・チョー氏に説明する機会を得ました。宣言首相はチョー氏に中国特別委員会で解決された動議が常任委員会と庶民院で審議される際に支持するよう要請しました。チョー氏は反対意見があっても、公に宣言首相に面会することを約束しました。チョー氏はチベット人とウイグル人が多かられた状況は文化的大虐殺であることに同意を示しました。会議には会議を調整したムンジュツリン代表とテンゼン・ディ・カンサル氏が出席しました。チベット事務所ワシントン DC のムンジュツリン代表は今週水曜日にユダ州のベン・マカダム下院議員にお別れの挨拶を述べ、チベットに対するマカダム議員の揺るぎない支援に感謝の意を表しました。ロブソン選挙主席大臣と亡命チベット議会のペマ・ジュネ議長は、ワルシュワの欧州安全保障協力機構の新しい局長に任命されたチベット国際キャンペーンのマデオ・メカチ会長を祝福しました。ジュネブの国連多国際機関に対するアメリカン合衆国パマネントミッションは先週金曜日にチベットの宗教の自由、仏教指導者の任命とダライラマの継承に関するオンラインパネルディスカッションを主催しました。
ホストスピーカーでジュネプに駐在する国連多国際機関の米国代表アンドリュー・ブレバック大使の方が、ペネルにはチベット問題の米国特別コーディネーター及び民主主義、人権、労働のロバート・A・デストロー国務次官補、アメリカの国際宗教の自由大使、サム・ブラックバック氏、国際チベット支援キャンペーンのアウトリッチディレクター店長ギャツォ氏、中央チベット政権のロブサン選挙首相が講演者として参加しました。講演者らはチベット仏教指導者の伝染に関する中国の介入を非難し、チベットの中国共産党がチベット人の宗教を実践する基本的権利を否定したことを強調しました。I think we have to call out not only their desire to appoint the next Dalai Lama, which is an absolute ludicrous charge that a government would put forward, but also the breadth and depth of their human rights abuses and their war on faith. PRC officials prohibit the display of the portrait of the Dalai Lama within China. Authorities routinely detain Tibetans for possessing his image. 30 Tibetan Buddhist monks were arrested last year simply for having the picture of the Dalai Lama on their cell phones. The Communist Party repeatedly claims to protect religious freedom, but how can this be when it criminalizes the mere possession of a revered leader's picture? 今週月曜日、スイス議会チベット支援グループのメンバーは、議会の冬の会議が始まったベールンで会議を開催しました。会議では、待ち望まれる中国に対するスイスの対外戦略など様々な問題が議論されました。国会議員らは、チベット人への継続的な支援と、チベットの悲惨な人権状況についての声を上げることを確認しました。会議には、チベット事務所ジュネプのチメリクン代表とチンレチュギ氏、ヨーロッパから亡命チベット議会ジャンバサムジュチリン代表、スイスチベット友好協会の会長であるトマス・ブルーシュリー氏が出席しました。先週土曜日に東京で開催された人権デーを記念して SFT ジャパン、南モンゴル人、ウイグル人、香港、台湾人、コミュニティが共同で開催した平和の行進で、日本のチベット人コミュニティは、放火の抑圧や領土侵略を受けるコミュニティとともに、中国政府の人権侵害に抗議しました。アリア代表は、チベットに開発と楽園をもたらすという中国の主張は、チベットで実際に起こっていることを確認するための国連の独立した施設団、外国の外交官、ジャーナリストへの自由なアクセスを拒否しているため、単なる宣伝であると主張しました。旗やバーナーを掲げた抗議者たちは、戦争時で有名な浅草を行進し、中国の弾圧を終わらせ、チベット、南モンゴル、東トルキスタン、香港で自由と人権を回復することを求めるスローガンを掲げました。ベルギーを拠点とするシェードゥ・デインリン・ブディセンターは、今週水曜日にベルギーでウェビナー感謝イベントを開催しました。チベット事務所ブルセルのタシ・プント代表は、冒頭でダライラマ王の偉大な指導力の下でのチベット人の回復力の精神について述べました。ウェビナーはセンターのチェテン・プンツォク代表が議長を務め、南ゲ総員、チョムト・クルンボチェ総員長、ゲシメト・クルンボチェ、ゲシジャンバラテン、ゲシダワソンボが出席しました。ダライラマ王に対するノーベル平和賞の授与から31周年を記念して、中央チベット政権は今日、新型コロナウイルスの感染予防対策を取りながら、本部で祝賀会を開催しました。チベット民主主義の3つの柱である、クワシャク、チベット亡命議会、
チベット最高司法委員会の代表者、自治体の代表者、議会の常任委員会のメンバー、中央チベット政への事務官らが祝賀会に出席しました。国全体の新型コロナウイルスのガイドラインに従い、集会の出席者は50人までに制限され、一般市民はオンラインで祝賀会に参加しました。中央チベット政権の情報国際関係局は、ダライラマ王の4つの主要なコミットメントに関する1週間にわたるパチャル特シリーズを終えました。特シリーズの最終日には、閉会の辞を述べたナムゲル総員の総員長、チョムドク・ルンポチェが登場しました。情報国際関係局長官は、特シリーズの成功を講演者と視聴者に感謝の意を表しました。今週のニュースはここまでです。次回また会いましょう。良い週末をお過ごしください。どうもありがとうございました。